ストレスが溜まってですね、違う病気にかかっちゃいますよね。あれですか、選手の皆さんってやっぱりあって、距離を取ってお食事はされてるんですか。で、基本的に全員の同じ行動様式を持ってますので、基本的にはウイルスを持ってないという前提で、まあ、裏と考えたらよろしいでしょうか。ですから逆にもう3密とかは特に取らずして、みんなで楽しく食事をとって会話してますね。いわゆる監視とかそういうことはやりながら。それはもう当然やっております。手洗いうがいは当然やってますね。吉川さんにもう一回アナウンサーの先輩として聞きたいんですが、訂正なんですが、